はい、いつもありがとうございます。パーソナルブレイクで豊さんからご依頼です。はい、あり得るを5個ですね。はい、よろしくお願いします。で、ちょっとね、こっちの5箱も多分動画的にはまあ普通に2、30分ぐらいかかっちゃうと思うので、あの 3D よりね、あの別のこの後まあ開封します。別の動画にいたします。よいしょ。はい、じゃあまあ大丈夫ですよね。全部、はい、全部カードを取り出してからさささっとチェックしたいと思います。もう豊さんもね、あり得る名人のランクまで来てますからね。もうでもね、各こう各回結構コーツ出てますもんね、いつもね。はい、まあいつもと同じように仕分けしながらね、いきます。光物だ、ヘーゲルさんね。インサートの光物も珍しいといえば珍しいですよね。でトロント系は分けておくと、ルキの光物で、はい、これサインだ。誰だ、テイラー・ベンソン、ベンソン2枚だ。よいしょ。お、75、9番。はい、オイラーズ。ウィングだ。オイラーズのウィングか。よいしょ。はい、で、トロントはちょっと、あ、ロバートとね、分けておきます。ルキの光物、ボーワーズさん。はい、インサート。ハイナンバー。あ、ピンクレパード、レオパード、レパード、ピーターソンですね。誰だ。お、ルキーだ、ジェイク・エヴァンス。うん、ピンクレバーね。はい、まあ、ちょっと特殊な感じのする、まあ、各社ちょっと動物系に今来てますね。動物柄のパラレル。はい、ジェイクさん、ルキーです。お、マグデビット、光りました。で、出ましたね、これもね。ペンギンスだ、クロスビーじゃないの、じゃないんだはい、ね、これも出るとは限りないらしいので。ルーキー2枚、光物、マッシュカチャック。あ、ブロボ、はい、ハイナンバーですね。でトロント、ルーキー、ベテランでルーキー。はい、お、ルーキーイゴールさん、はい、光りました。でインサートでルーキー、マッシュルーキー。はい、2箱目です。はい、1箱目はルーキーオートですが、まあ75枚限定ということで、通常は299ですもんね。まあ、パラレルなのかな。あ、違うか。あ、ハイナンバーの方だ。101からの方のサインカードだから、まあ、やや少なめって感じなんですかね。やっと、毎回、結構コーツ出てるんで、今回なんか来るかな。面白いですよね。はい、じゃあ行きます。はい、ミッチマーナでルーキー、アカパラインサート、ルーキー、よ
ルーキー、ニック・スズキ。あ、オート来ちゃった。はい。どこ？キャピタルズ？アレキサンダー・アレキシエフさん。2001年生まれだ。おお。はい。ルーキーオート、ルーキーオートですね。はい、オレンジダイカットですね。オレイディーさん。ルーキー。ルーキー。パライズさんね。チェイク・エヴァンス。ニック・ロバーツ。覚えました。はい。ルーキー。ルーキーの赤ですね。ボーエンさんの。ボウアーじゃなくてボウエンさん。あ、パナリーだ。これなんかね、光ってないなんか色がね、あるってやつ。ケインちゃん、はい。ニック・ロバートソン。ちょっと笑っちゃうぐらいニック・ロバートソン出てきますね。指紋のキラキラ、はい、うん、シャークス、ブレントさんか。で、これはハイナンバーの方だ、光。ルーキーですね、ジョシュ・ノーリスとダウンタウンみたいなやつ、フライヤーズですね、トラビスさん。はい。で、3個目。2箱目もルーキーオートでした。よいしょ。だいたいなんかルーキーとベテランの割合って、なんか 66% から 75% の間ぐらいのイメージですね。まあ、ルーキーオートの方が多くて、まあ、ベテランオートの方が3分の1ぐらいのなんかイメージですね。ただまあインサートオートにもルーキーもいるから、まあ7割8割ぐらいはルーキーオート系なのかなっていう気はねしますけどね。ちょっと待って。はい、じゃあ行きます。ルーキーとインサート。光物、キャリープライスと、あ、ルーキーノート来ちゃいました。リンドストローム、ガスタフ、レッドウィングスだから赤がいいですね、うん、ルーキーオートですね。ルーキー、ルーキー、ルーキー、ダイカット、ルーキーだ。はい、フライヤーズなんでオレンジがいいですね。ズムラさん、ルーキー。あ、トロントだ。101からのトロントのルーキーって揃いました。多分なんかたまに見ないなーっていうのがいますよね、何か。はい、マルキン。あ、あ、XRC バリエーション、どっちだろう。後ろ見ればいいのか。お、 XRC、はい、シュトゥールツ、シュトゥールゼ、シュトゥーゼ、シュトゥーズルなんかね、どれなんでしょうね。シュルツシュトゥルツね、はい、来ました。これがだからカプリゾフ、この間ね、一番初めの時に出たんだっけ。これ出ないね。これ何対何だったっけ。600?480 とかそのくらいでしたよね、なんかね。おお、おめでとうございます、うん、はい。
すごいね。でもね、ワンインナーでも80パックですよ。10ボックスで4、5ケース1ぐらいのがポンポンこうなんか出るのかね。多分きっと出やすいんですよって思ったどうなんでしょうね。毎回なんかコーツ出ますからね。はい、これはマークストン、ラスベガスね。はい、明るきですね、ニコラスで、ジョセフ君も光ってます。トロントですからね。はい、ルーキーですね。ソダーストロームのソダーストロームで、ニック・ロバーツ。はい、で4箱目。いや、いいのも来ましたね。よかったよかった。だって5箱でも40パックしかないですよ。5箱40パックですよ。5箱40パックで何かしらコーツとかが来てますからね。こんなに出る？出る？面白いね。ちょっとまた機会があって同じ値段で販売できそうなら入れようかなと思います。来年はオリンピックありますからね。あのいつもその NHL のその協会、選手会、協会ですよね、大体ね。あの前回は派遣しなかったのかな、確か。あの選手のその分ね、抜ける時の年俸がどうなのみたいな話とかいろいろあって。よいしょ。今回一応派遣するっていう方向になったんでしたっけね。よいしょ。まあオーナーさんたちはね、お客さん減っちゃうわけですからね。スター選手が約1ヶ月弱ぐらい。あ、ルキオートでした。はい、ダラスターズやってしまいましたダラスターズよくね引いてしまうんで。光とインサートとルーキー、ルーキー、アンドレスリーダー。あ、モジョ。お、ベンソンさん、テイラー・ベンソンさん、ルーキーです。ルーキーモジョ35シリ、うん、だ小シリのね、パラレルとかちょっとレアな、まあ、シリアルなくてもあのピンクレオパードとかね、ああいうのが出るから。この間の、あの昨日のあの NHL 柄の17シリとかね、ああいうのもあるから。はい、さっきサインでやった方です。まあ、ちょうどいい感じですよね。いやでも不思議なもので、メーカーが増産するとね、増産して値段を下げてくれっていう方ほどこう増産して一瞬発売後にこうね、ちょっと 5%10% ぐらい値段が、ボックスの値段とかが下がると、あ、もう買わないみたいなあれっていうね、あるあるですね。増産してって言ってたよねってそんなもんですよ結局ね。はい、5箱目です。
はい、なんか面白いですね。ちょっとルーキーオート4連チャンなんで、なんかインサートオートかベテランオート当てたいね。まあ構図的なのはね、あの XRC 出てるんで、よいしょ。はい、じゃあ行きます。ちょっとレギュラーが結構山が大きくなってきたので、ね、ちょっと慎重にやってます。あ、サインだ。あ、ニック鈴木だ。ベテランオート。はい。ニックだったらいいですね。かなり大活躍してますから。はい。レッドレインボーオート。ニック鈴木。はい。うん。ベースのベテランオートですね。まあ、ショープリーっぽそうな気はしますけどね。トロント光りました。ルーキーですね、ティモシー君。1999年、スウェーデンの選手、ディフェンダー、うん、店長もトロント詳しくなっていっちゃう。はい、三島ルーキーベンソンさん光りました。でルーキーゴーリーのジャージジェイクさん、ジェイクさんもよくねカードは見ますね。でニック・ロバートソン、また締めにニック・ロバートソンのこうパラレルが来たら笑っちゃいますけど、リアムさん、ルーキーハブラット、ハーバット、ハーバット、ルーキーギブソンさんで、インサートでルーキー、ルーキールーキーですね。お、マルキントロフィーですね。あ、ダイカットのこれシリアルですよね、こっちね。お、トロント、はい、イゴールさんルーキーですね。99シリです。96年生まれ、ロシアから、まあ向こうのリーグでやって活躍してきた感じですかね。ってことはまあかなりもう実力はあるね。出番さえあれば結果出しますよという。はい、トロントですね、うん、ティモシーでルーキー、はい、ミッキー・アンダーソンで終わりました。はい、ということで、まあ、多少、まあ、サインのところだけちょっと、あ、でもハイナンバー、ハイナンバーっていうかやっぱコーツ来ましたね、良かったですね。出やすいのかな、ちょっとどうなんですかね。いつもまあ5箱だから40パックずつは予約かけてるわけじゃないですか。絶対300対1以上が来てますよね。ほぼ来てますよね。おお、なんか赤づくしだな。綺麗ですね。これパルサーだな。はい、まああとはシュトゥールズ、これだ。結構トロントの光り物も出てるからあれですね。これは多分まあ
480か、確か480だっけね、ぐらいだったような気がします。でまあトロント系の光物も出たしね、結構良かったんじゃないかと思います。はい、サイン5枚にこの光ってるだけがいいんですっていうやつですね。上位ルーキーですか。はい、じゃあポーカーをやります。ちょっと待ってましたね。はい、左店長で右お客様です。で5回戦ですね。まず1回戦目参加をします。1 2 3、ノーハンド。はい、2回戦目、1 2 3、ノーハンドですね。3回戦目、1 2 3、ん、4の3カードですね。4の3カードですね。はい、1 3カードだと、まあ引き分けに持っていける可能性も 10% ないぐらいですね。はい、4の1ペアですね。豊さんの勝利。まず1勝。はい、で4箱目分、1 2 3、あー、ストレート、まあな、うん、まあ、うん、ここがねっていう。はい、で5箱目分、1 2 3、お、エースの1ペアですね。はい、1 2 3、あ、2ペア以上、3と11、クイーンの、あ、12の、はい、お客様豊さんがエースの1ペアですね。はい、ということで1つですね。で発送は待機ということで、この後一応 3D と動画合わせ、あの分けて、はい、アップいたします。はい、まあ面白いですね、アリューのね、よかったな。まあ機会があればちょっと同じ値段で販売できるようでしたらまた入れたいと思います。はい、ありがとうございました。